はい、オスガシティ到着きました。時間はかかったけどね。え、何？よかった、あなたが偶然そこにいて。そうでなかったらミミロルちゃんどこまで逃げてたか。本当だ、目の前にミミロルいますね。私ミミコンテストの審査員してます。参加するものじゃなくて審査員なんだね。お礼するから絶対ポケモンコンテスト会場に来てねとのこと。あ、そう、まあ、お礼をもらえるのであれば行きますけどね。これがポケモンコンテスト会場だね。すげえでかいよ。さあ、ちょっとお礼のものいただきに来ましたのでね、何くれるんだろうね、楽しみだ。おお。あ、さっきのね、ミミ、君に会いに来たんだよ。あ、でママもいるよ。なんでここにママいんだ。コトブキでいるはずじゃないの。どういうこと？さっきの俺、このアクセサリーもらってね。エース、キラキラパウダーを手に入れた。俺っていうのはこれか。コンテストに出るときにそのアクセサリーをポケモンにつけてあげるといい感じ。じゃあ私審査員だから、よかったらあなたもコンテストに参加してみてね。いや、忖度してくれるんでしょうかね、コンテストに参加したらね。いろいろと恩を買ってるわけですから。てか、なんか個性満載な人いない？そこに紫のね、なんなの、ずっとこっち見てんだけど。驚いた。いや、いろんな意味で驚きましたよ。ママ退屈でよすがに遊びに来たらあなたがいるんだもの。こっちが驚いちゃった。こっちのセリフです、それこそね。エース、タキシードをもらった。じゃあコンテスト楽しんでね。コンテストではあなたのポケモンいつもとは違う魅力を見せてくれるはずよ。じゃあね、帰るんかい。コトブキまで遠いぞ、ここからね。はあ、どうしようかな。ポケモンコンテスト参加するもよしもですね。ここにはジムもありますけど、その前に、てかこの人何なの、すごい目立つんですけど。モブキャラじゃないよね、明らかに。なんで今一周回ったの。あら、何ですか、こっちのセリフだよ。なんでずっと見てんだよ。コンテストですか、うふふ、楽しんでください。ちなみにこのヨスガのジムリーダーメリッサはポケモンコンテストでもすごく強いそうです。それって私のことなんですけどね。お前のことかい。なんで自分で言ってんのそれ。うん、あなた強そうですね。わかりました、ジムで待ってます。あ、これでジムリーダーに挑めるってことか。ジムリーダーメリッサ、あの人のことだったんだね。すげえ個性満載ですけどね。まあ、ジム戦は後にして、やっぱね、このコンテストを挑んでいきたいので。練習受付、まあ、練習いらないかな。俺練習世界一嫌いな人間ですからね。もうすぐ本番行こうよ。ちょっとどけお前。君もコンテストに参加？うん、ポフィンケースをもう持ってない。うん、コンテストに出ても優勝は難しいかもよ。それでも出てみるなら右の受付で練習をしてみるといいかもね。なんだポフィンケースって。確か持ってねえよ、ママもくれなかったしね。まあいいや、ぶつけ本番でいきましょう。ここはスーパーコンテストの受付です。うん、参加します。どのランク？ああ、いろいろとあるね。グレート、ウルトラ、マスターだって。いや、ノーマルで、ね。いきなりさすが上位に挑むのはあれだしね。で、これ、かっこよさ、美しさ、可愛さ、賢さ、たくましさといろいろとあるけど、ここは可愛さで、うちにいるんだよ、そういうポケモンがね。ポケモンを選んでください。いや、もうここで出すのはトゲピーですね。前回の動画で卵から生まれた。可愛さならこの時点で誰にも負けてないですからね。もうこれで優勝みたいなもんじゃないですか。できなきゃおかしいよ。可愛さコンテストなんだからね。強さじゃないからね。トゲピー以上に強いモンスターっていうのはたくさんいるだろうが、可愛いモンスターなんていないよ。で、さっきママがくれたタキシードに着替えた。頑張ってくださいね。頑張ります。早速結果を残すぞ。いろいろといるね。4人か。4人で競い合うのね。で、タキシード聞いてんの俺だけじゃねえかよ。あと普通の服装してるぜ。私は司会と審査員を務めますビッグと申します。最後の結果発表をします。よろしくお願いします。では初めから紹介しましょう。エントリーナンバー1番、ゆずなさんです。
りのエントリーナンバー2番、ゆうなさんです。女性が多いね。で、3人目はこれ塾帰りの子じゃないの、むつきさんです。どれが強いのか弱いのかわからんわ。で、最後俺1人だけタキシード。イキりすぎだろお前ね。普通の服装でよかったじゃねえかこれよ。まずは審査に向けて着飾りしましょう。自分のポケモンをドレスアップ、ビジュアルからスタートです。なんじゃそれ、練習しときゃよかった。何のことかさっぱりわからん。まずは舞台裏に移ります。ポケモンにアクセサリーをくっつけて60秒でドレスアップ。テーマに合わせて高い評価。さて今回のテーマは色付きもの。え、何それ。時間制限は60秒、アクセサリーの数は5個、おしゃれのセンスも審査されます。ではドレスアップしていただきますとのことだ。うわー、なんか急に来たね。なんだよ色付きものって。なんかいろいろとつけれるんだね。なんかありますわ、この綿だったり茶色い綿毛、これをトゲピーにつけてテーマ通りのものをしていくんだね。あ、ほんで他にも羽とかあれば、なんかキラキラの、あ、さっきもらったキラキラパウダーもありますね。色付きのもの、ならこのねパウダーまずして、あら、もうこの時点で可愛いじゃないですか。こっからさらにあるので、この羽だったりもね、ちょっとこうやってトゲピーの横につけたりで、綿も綿も綿も、この可愛らしい綿を、あら、こんな感じで、こんな感じで、こんな感じでいいんじゃない、いいんじゃない、キュートじゃない、これでオッケー。いや、いい評価もらえると思う。そもそもトゲピーは素材が可愛いからね、何かする必要性がないんで。その辺のやつと違えんだよ、いろいろ塗りたくってつけたりするよりかはね。可愛い人っていうのはすっぴんが一番可愛いの、トゲピーも同じなの。あら、ドキュッチ可愛いか、星、ハート2つそんな好評じゃないっぽいね。ドキュッチ使いのトレーナーっていうのもなかなか珍しいよ、可愛さコンテストでね。これ何、次、あ、ブイゼルか。これまだ撮ってないんだよな。うわ、かわいいな。ちょっとこれだとトゲピーも負けちゃうよ。ホウ君、何それ。あ、ホウホウじゃないですね。わーお、かわいくねえだろ。なんでこれでハート3つなんだよ。で、最後俺ですよ、一番いい評価エティあるわ。得なきゃおかしいんだからね、素材がかわいいんだよ。最高トゲピー、どうだ。おー、2つ、おかしくない、もっとくれよ。キュートじゃない、何よりも可愛いじゃない。5つ6つは欲しかったけどね。なんだ、次ダンス審査、次から次へと審査が始まるね。バックダンサーはメインマンダンサーのダンスをしっかり真似できるか。それではレッツダンスミュージックスタート。いや、わからんわからん、何すればいいの。え、あ、このボタン通り押せばいいってこと。はいはいはい、こういうことね。ジャンプジャンプ右、オッケー、パーフェクトだ。難しいね、リズムゲーじゃないですか、急なリズムゲー。右右ジャンプ、右右ジャンプ、ちょっとミスったな。全部右かい、右右右、その次は俺だよこれ、方法の後ね。右右対応するな、いきなり右3連発かい。へへへへ、左とか前とか全然使わないね他のやつ。あ、ここで左来たよ、また左3連発するな、どいつも。ノーマルランクだからっていうのも関係してんのかな。いや、俺はもっと個性満載な動きをするよ。前左ジャンプ、ちょっと今ミスったな、テンポよく行きたかったわ。他のやつミスりまくりじゃねえか。右左ジャンプ、完璧。うわあ、どうだ、今結構決められたな。ダンスしたでも結構いい感じで通ってたんでね、もしかしたら今の時点で1位は俺かもしれないよ。合計点1位はゆうなさんです。あ、俺じゃないのね。果たして演技審査で逆転なるでしょうか。まあ、演技審査はね、これ一般的なポケモンコンテストのやつですよ、これはよく知ってるわ。可愛さ自慢の技で見せつけましょう、審査員にアピールするんだよね。演技は全部で4回、チャンスは4回もあるんだ。1回目何する。ね、これ下に映ってますけども、やっぱ可愛さなら天使のキスじゃない。そのターンではボルテージが減らない。あ、いろいろと効果あるんだねこれ。
次のターンで順番がランダム、指を振るってやってみようかな。指を振るを、あ、これ審査員選択できるんだね。いや、さっき王を作ったミミーさんにお願いしますよ。ちゃんと評価してくれよな。あ、もちろん恩の分もね、込めてね。つまりは忖度しろっつってんだよ。審査員にお前水鉄砲ぶつけてんじゃねえかよ。ほんで喜んでるっていうね、審査員おかしいだろ。水攻めが好きなんかい、どんなド M だよ、気持ち悪い。そのやつが審査するんじゃねえや。またこれサスケ全部左のやつにアピールしてるね。なるべく同じ審査員は避けた方がいいんじゃないの、流れ的に。吸い取るこれ一つしか得られなかったし、水鉄砲と今の技の差はなんだよ。さあ来ましたよ、トゲピーの出番だ。指を振る、かわいい、これなんてかわいい。お前水攻めでハート3つっておかしいだろ。ほんで俺2つだからね。このボルテージっていうのは何なんだ、追加されましたね。あれボルテージ最大にしたやつが多分大きなポイントもらえるんじゃない、ハートをだと思う。審査員に泥爆弾ぶつけてハート2つ、でプラス 2？ 最後の演技でプラス2ボーナスとかあんのか、よう分からんわ。演技は強く印象残ったプラス2。で俺は俺めっちゃ置いてけぼりなんですけど、他のやつめっちゃハート置いてるしプラス3。なんやねんこれ。あ、よかったよかった、俺もとても強く印象に残ったのでプラス3。まあそれでもちょっとね、ユズナさんのポケモンに負けてるけどね、ドジョッチに。まあでもそれなりの演技はできたな。続けて、どうしようかな。それ以外の技全部同じですからね、効果が。そのターンでボルテージが減らないってだけなので、ここは天使のキス、いかにもって感じ。ここも忖度審査員のミミィさんにね、お願いします。このね、舞台で勝つためにはあんたの力が必要なんで。八百長疑われまってますけどね、関係ねえ。そんな八百長で結構コケコッコだよ。連発ね、同じ天使のキス。本来ならもうこれでうとうとですよ。可愛らしい。2つ、なんなの、ペアは2つ固定なので、これでまたボルテージが上がったね。これで2つ目、最大5つのボルテージがあるからね。泥かけ、お前泥爆弾に泥かけとか、お前ね、嫌がらせだろ。こんなのね、このサスケくんはね、なぜか評価するんだよね。水攻めが好きだったりね、泥かけが好きだったり。ただのドM審査員じゃねえかお前、間違えてるだろ。可愛さ競うものじゃねえじゃねえか、 SM コンテストじゃねえかこれや。あいつをいかに喜ばせるかっていうのがテーマになってますよね。ふざけてるわ、付き合ってらんねえ。こんなすぐもうポケモンジム挑戦したい気分で、謎のねハート3つですからね、ついていけねえよこれ。まあ、でもまたこれね、印象に残ったボーナスでおそらくまた多くつくと思うんで。プラス3めちゃくちゃ得てるじゃないですか。プラス3、あー、オッケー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 。まあそれなりにね、このハートの数は得られてますけど、あくまでもそれなりだ。まだ負けてるよ。どうしようかな、指を振る、もう一回しようかな。次のターン順番はランダム。これね、あのポイントが少なかった順に並んでるんですけど、ランダムにして、またここも徹底的にミミさえ届けるよ。はい、出た、また水攻め。ド M だから喜ぶよ、見てて。ハート3つとか出すから。ほらほら、もうちょろいな、なんだ気持ち悪い。出てけよお前この野郎。子供も大量に見てんじゃねえかよ、横からよ。どんな目で見ればいいんだよ、審査員水攻め見てるとこね、攻められてるとこ。それ喜んでるんだろ、気色悪い。ついていけないね。初めてハート一つ出たよ。あんまり喜ばれなかったね。指を振るで演技。2つ、なんかプレイヤーは2つなんだよね。技を見てボルテージが上がった。これで3つ目。あ、もう次は最後ですからね。次4回目なんでね。泥爆弾また出た、この組み合わせで。ハート3つでしょ。あ、2つか今回は。最後、これ最後ボーナスずるくないっすか。最後でね2つ得られるんですから、まあ、最後になるということは、つまりは前のさし、ね、技の時に一番ポイントを得たってことですからね。にしてもずるいような気がするけどね。プラス3、ま
毎回俺欲しいアハート5つだよ。で次最後だ。で最後のターン一番最初になってんじゃないっすか。ランダムでやった意味ねえし、どうしよう。もう一回もやってない、あくびでいってみようかな。これをちょっとね、このサスケにやってみようよ。ドリーム審査員ね、初めてこいつアピールするよ。おかしいだろお前。ボルテージが上がった。これで4つ目、かなり盛り上がってきた。この中でね、次のターンするやつは多分かなりお得だよね、技するやつは。一番最初ってこのコンテストでは不利なんだよね。最後が一番いいんじゃないの。美味しいとこ持っていけるんだからね。真ん中だけがボルテージ上がってないっていうのも不思議な話だけどね。でこれ最後ドジョッチでしょ。ユズナのドジョッチ、嫌な顔されてんじゃねえかよ。アクアテールで、ミミィはド M じゃないでしょね、サスケだけでしょ。ならハート3つもやらないはずだから。やるんだ。あ、全部ド M や。あの真ん中のおっさん含めてド M や。だからダメや、これダメダメや。こんな参加するんじゃなかった。何が盛り上がってんだよ。周りもド M のやつらだらけだから盛り上がってるんでしょうね、しか思えない。プラス3、また最後も5つかよ。俺全部5つだよこれ。同じことしかしてないけどね。そこまで、ここで演技は終了ということだ。結果発表だね。優勝は果たしてどのポケモンなのでしょうか。それでは結果発表です。この絵面見た時に誰が優勝かってパッと見でわかるだろう。それでは各審査の結果発表です。まずはビジュアル審査ね。そうだ、ここからだ。どうなのこの時点で。俺一番最下位じゃないですか、ビジュアル審査ね。続けてダンス審査、ここでだいぶ票を稼げたと思うんだよね。あー、それでも今トップはこのユーナのブイーンのブイゼルだ。最後演技審査どうだ。うーわー、これどうなの結局。何着？2着だ。いやー、これあれだね、ビジュアル審査でもっと頑張っておけばもっとさ、ゲージ上だったってことでしょ。1位になれてたチャンスもあったと思うんだけどね。あ、そのなんだっけ、マフィン的なものを食わしてないからだね。さっき言ってたあれさえあったら違ってたでしょ。逆にあれなしでここまで行ったトゲピーの可愛さよね。やっぱ素材がすごいから。次回なんてねえよ、もう参加しねえよ、このドイムコンテスト。クソ面白くねえ。優勝商品なんだよお前。 SM グッズでしょ多分ね。参加しない、いらないし。またのお越しもないです。すぐ出ましょう、もうすぐポケモンジム挑みましょう。さあ、こっからが本編になりますのでね。ヨスガシティのヨスガジム、3つ目のジムですね。挑戦といきましょう。ちなみにここは何タイプ使いなんでしょうか。おう、未来のチャンピオン、このジムはすごいぜ。何がすごいかって教えてやる。まずは真っ暗だ。え、何それ。大丈夫、安心しろ、ライトは貸してやるからさ。で、中にいるトレーナーたちもライトを持っている。ライトでトレーナーを照らしたり反対に照らされるとポケモン勝負が始まるぞ。で、ここから大事、青い床のマークと同じマークの赤い扉、その先にジムリーダーがいるぞ。違う扉を選ぶとここに戻ってきてしまうからしまうんだな、これがめんどくせえ。ということで頑張れ未来のチャンピオン。あー、なんか今までとちょっと作りが違いますけどね。ちなみに何タイプなの、それ教えろよ。全然教えてくれなかったけどね。あ、ここのジムリーダーはゴーストタイプ。うわー、お前相性いいポケモンいねえじゃねえかよ。なんとなんとゴーストタイプのポケモンにはノーマルタイプ。そうだよね、これが効かないから厄介なんだよ。どうしようかな、相性いいポケモンなんていないよ。まあ、一応ね、これルクシオが噛みつく悪タイプ技を覚えてるんで、相性いいとしたらそれくらいかな。ズガイドスもちょっと使えないしね。まあ、なんとかね、今いるポケモンで頑張ってやるしかない。トゲピーもいるわけですから。さっきのコンテストではね、2位になりましたからね。戦闘でちょっと使ってみましょう。指を振るを使えば何が起こるかわかんないからね。もしかしたら、まあ、ゴーストタイプに相性のいい技が出てくるかもしれない。ライトがいろいろとあるね。トレーナーもたくさんいるよこれ。照らしたら対決になるんだよね。まず1人目、
暗闇でドッキリばったりポケモン勝負。何人いんのこの中に。その辺わからんな。ミニスカートの波江、中にね、こんなホラーなとこにいるような人じゃないでしょ。で、ムーマ、可愛らしい。でもこっちも負けてない。てかレベル差あるな。5レベルの差か。指を振るで。サイキックって別にそんな食らわないと思うけどね。どうなの。うわ結構食らうな。さあ指を振る。何が起こるかわからない。ドリルくちばし。なんでだよ、どこにドリルでくちばしがあるんだよ。まあいろいろとおかしいけどね。これが指を振るのすごいとこ。くちばしなんてないはずなのにそういう技が出てしまうというね。かあ、でもちょっと待ってよ、これだとトゲピーがやられてしまうので、もうすぐさまポケモンチェンジですね。ここはやはりルクシオを君に決めた。噛みつくを覚えているルクシオを出さないと勝てないね。トゲピーは切り札として使うのがいいでしょう。そうしましょう。他のポケモンがダメダメになった時に最後のね切り札として指を振るを使う。それで起こる技によっちゃそこからの逆転勝ちっていうのもあるんじゃないかな。よし、そんな食らわない。最高、噛みつくで。うわー出た出た、ゴーストタイプありがちな。こうやって混乱技とか鬱陶しい技ね、もうやめてくれませんかねこれね。ほんとね、ルクシオ大丈夫、混乱しても君は強い、自分に攻撃しないよね。はい、オッケー、ナイス、噛みつけ。自分に噛みつくっておかしいからね、ただの自傷行為ですからやめましょう。そんなことはね、そこまで病んでないうちのルクシオ、精神的にものすごく平和で生きてるポケモンなんでね。おー、再起光線が急所に当たる。たまたま直撃したってこと？そりゃそんなのがね、直撃したら痛いでしょうね。林亀、君に決めた。これいかんな。ここのね、ノーマルトレーナーですらね、うちのポケモンでレベル的に勝ってるポケモンいないからね。まずいよ、ジムリーダーなんで、これプラス5レベルと考えた方がいいからね。ということを考えれば、相性いい悪いどうのこうの関係なく、まず、ポケモンのレベル差的にも負けてるからさ。ちょっとまずいっすね。ちょっとどころじゃないっすけどね。はい、まあ、とりあえず、ムーマ撃破も、ムーマ撃破するまで相当時間かかったんだけどね。レベルもう少し上げればよかったな。まあ、しゃあない。これで挑みましょう。とりあえず、このまままっすぐ進んで、あ、謎の赤い床。え？で、開けると？おー、また次の別の場所に出てきたね。このまま進みましょう。とりあえずね、わからないときはとりあえず進む。またトレーナーだね。迷ってますか、楽しんでますか。いや、どっちでもないわ。早くジムリーダーの元に行きたい。それだけ。塾帰りのガクト。お前なんだよ、ガクトってかっこよすぎるだろ。あのガクト何してんのこんなところで。ガクトね、いろいろおかしいわ。あ、ガクトは塾帰りでもなんでもないでしょうね。そもそもそこからおかしくて。すごいね、塾帰りの子供にガクトってつけるんだ。センスがやべえ。ディフェンダー、またカタカナでガクトでしたよね。完全狙ってますよね、としか思えない。噛みつけ。とりあえず相性の良さもあるんでレベル差は多少ごまかせるかな。まあ、ルクシオが結構特防高いのか何なのか知らないけどね、そんなに相手の技ね食らわないんで。これでね、一気に半分以上削られたらもうまともに戦いはできない。レベル上げしてこないと無理ですけどね。とりあえず耐えれてはいるので、その辺は安心かな。で、アンコールを覚えたい。使い方によっちゃいい技なんだけどな。あまりこの、ね、なんていうのかな、野良の対決であまり使わないと思うんだけどね。どうしようかな。いらないかな。対人戦とかだとそれなりに使い道はあるのかもしれないが、ストーリー進める以上はいらんわ。ガクトさんね、めっちゃかっけえ。どうやら楽しんでいるようですね。なんだよその冷めた目は。冷めてるこのガクト。まあリアルと同じか、若干冷めてますもんね。並び替えて林亀先頭だ。まあムクバードもいるっちゃいるけど、まあ相性の良さから考えたら無理でしょうけどね。トレーナーも大量にいるね。これね、今までの自分こんないなかったぜ。闇の中を一歩また一歩進んでいくのはどんな感じ。なんか煽ってるそれね。語尾に煽りっていう文字がついてるような言い方だったよ。エリートトレーナーのユーカだ。ゴースト、やっぱこれか。このね、普通のノーマルトレーナーがゴーストを使ってくるってことは、お前ゲンガー使ってくるんじゃねえか、ジムリーダーね。だとしたらやばいよ。あ、てか待てよ、ゴーストは毒入ってたと思うんだけど、入ってなかったっけ。
だとしたら相性が悪いが。あ、入ってる。だから全然効かない。今葉っぱカッター連発で速い足引かれね。どいつもこいつもこの戦法だ。ジムリーダーもこう来ると思っていた方がいいよ。間違いなくね。はい、わけもわからず、わけもわからず自分に葉っぱカッターするような林亀なら捨てちまえ。捨てていい。うわあ、やられる。混乱しているぞ。ただ次は相手に攻撃。もう全然ダメージ与えれないんだよね。効果今一つのようだ。もう一回。あー、ダメだね。このナイトヘッドでやられる。鬱陶しいこの戦い方。本当にね、腹が立つけど仕方ない。弱いからやられるんだよ。ルクシオ、君に決めた噛みついてどうぞ。てかお前これエリートトレーナー2匹ポケモン持ってんだからね。最初のゴーストをやられるわけないか。噛みつく。ナイトヘッドにこれ連発だな、さっきから。あぶね、ギリギリ耐えたよ。オーケー。ただ次のポケモンに対してのこのルクシオは出せないな。ムーマね。あー、さっき見たポケモンであれば、ここでトゲピー行ってみよう。他のポケモンのピンチの時に駆けつけて指を振ってくれるのがこのトゲピー。それが役目だからね。言ったでしょ。何を繰り出してくれるか。ドリルなんて持ってないけど今ドリルくちばしをしたからね。さあ指を振れ。お前ちょっと待ってくれ。本当にせめてさ1体だけにしてくれよ。その戦法ね、2匹持ってるうちの1体がその戦法で来るのはわからんこともないけど、みんなそれじゃないか。おもろいかこのジム。さあ何が出る。驚かす。あ、一応効果あるんだね。あ、悪タイプ技だ。ただこれ大してダメージ食らわないしね、威力もないから。これ先手だといいんですけどね。驚かしてひるましてっていう手もあるんですけど、これだと意味がない。うわー、でピーピー削られたよ。あ、混乱解けた。トゲピー優秀。さあまた何が出る。騙し打ち。これも悪タイプ技だ。いいねいいね。ちょっと全然削れてないんですけどね。これ噛み砕くとかそっち方面出たらもっといい感じでいけるはず。で怪しい光ね。連発じゃないか。大丈夫、うちのトゲピーは強いから混乱になって負けないよ。さっき勝ったろ、打ち消したろ。はい、また指を振る。何何何なの。アンコール。いやこれしても意味じゃないんじゃないですか。でまた怪しい光してくるってことでしょ。アンコールによってそれしかできないからね。ただすでに混乱してますから。指を振る。徹底的に振ってます。マジカルリーフ。草タイプ技だ。強いよ。全然削れない。なんだこの戦い、クソしょうもね。混乱が解けた。イチャモン、いろいろやるね。アンコールしたりイチャモンつけたりね。ただの嫌な客じゃないですか。クレーマーでしょこれね。悪あがきをした。悪あがきってことはもう技は何も使えないんじゃないのこれね。ほらね、とどめを刺してどうぞ。最後の指輪フラ、何が出る。月の光。回復技でしょこれって。ですよね。意味ねー。もうダメだ、トゲピーもうこれ以上攻撃技持ってないんでね。トゲピーで決着つけたかったのに。まあでもトゲピーの活躍あってこのムーマをね、ここまで体力減らすことができたんで、すごいテンポ悪い戦いになってますけどね、仕方なし。んでお前もここでも怪しい光してくんのかよ。ほんとうっとしい。ムクバードはレベル的にね、まあ相性の良さ悪さ関係なくね、このジムで使えると思うんで。あ、もうそもそも悪あがきで相手が勝手に言ってくれるかな。わけもわからず自分に攻撃するような鳥を育ててるつもりはない。攻撃してくれ、頼むから。はい、オッケー、これで決着だ。はあ、投げ。このエリートトレーナーさんで3分くらい消費したよね。世界で最も無駄な3分だったような気がするが。はい、トゲピーは20レベル。指を振るでもっといい技出してほしいね。まあ、さっき悪タイプ技連発してくれましたから、次は噛み砕くとかそっち方面よろしく。ちょっと一回ポケモンセンター戻ろうか。強いトレーナーが多いからね、かなり体力消耗するわ。あ、一気に出口になるんだね。あ、じゃあこれまた最初からじゃないの。うわー、めんどくせーけど、まあなんとか攻略しましょう。まず最初の一部屋は三角マークのとこ。
なので赤いやつが三角のとこ、ここだね。はい、オッケー。これでまず一面はクリア。そして二面目、これ青いやつはどこあるんだろうな。まずそれを見つけていかないとね、正解のルートっていうのがわからないので。そこに至るまでにトレーナーが大量にいるからね。あ、そこにあるじゃないですか、これだ。オッケー。ちなみに何、あ、丸いやつね。丸どこにあるの。いや、こっちが、え、丸、あ、これだよ、おそらく。正解？おいー、ジムリーダーがいる。ただ待てよ、結構トレーナー戦逃してきたな。どうしようか、レベル稼ぎ用に。まあいいか、挑んでみましょう。せっかく来たんだからね。ダメならもう一回レベル上げていきましょうよ。おほほほほ、すごい声量だ。お待ちしてました。私、この国に来て、いっぱい勉強しました。この街、コンテストします。だから私、こんな格好。ポケモンのことも勉強した。そしたらジムリーダーになりました。だからあなたチャレンジしなさい。命令かい。私勝ってみせます。それがジムリーダー。さっきは気になってたけど外国の方なんだね。メリッサ、ちょっとポケモンの世界観がわからん。外国にはどんなポケモンがいるんだろうね。まあでもゴーストタイプのトレーナーですからね、なかなか鬱陶しいと思いますよ。おい、夜回る方園のポケモンだ。レベルは24。まあ普通のノーマルトレーナーが使ってたレベルとあまりね大差はない感じ。よかった、いきなり26とか27とかその辺出されなくてね。おそらく切り札エースが27とかじゃないでしょうかね。まあ、とりあえずここは噛みつくで。この戦いはルクシオンかかってるからね、悪タイプ技を唯一覚えてるポケモンで倒すしかない。ひるんで動けなかった。これこれ、噛みつくのいいところはこれだよ。連発ですね。急所に当たって倒してくれないんだがどうだ。よし、望んでいた場面で急所に当てるというね。ナイスだルクシオ、さすがうちのエースポケモン。いいね、御三家はエースじゃないからね。こっちだよ俺のエースは。ムーマージー、ムーマの進化でしょ。めっちゃ強いんじゃないの。まあルクシオでやられないようしないとね。ピンチになったポケモン変えましょう。レベル26一気に上がったな。おそらくこれエース級モンスターだと思うんだけどね。どうだろう、噛みつくね。シャドボー、そんなのぶつけてこないで、やばい。うわ、一撃でこれはあかんやろお前。でこっちの噛みつくは半分も削れないし。いや、もちろんチェンジですね。いい傷薬などは購入してきてますので、とりあえずズガイドス、まあ、すぐやられると思うけどね。またこの戦いでは役に立たない。ノーマルタイプ技しか覚えてないからね。鳴き声だったりいろんなものを使ってね、相手の防御力を下げるという手もあるが、一回耐えてくれたらいいんだよ。わかるよね、ズガイドス君。一撃でやられないでね。いや、もうそれがあかん言うたるやん。君はわからないのか、理解してくれ。これくそめんどくせえぞ、ムーマージね。林ガメ、もうこれも壁モンスターだね。正直役に立たない。草は相性良くもないし悪くもないし、まあ、そもそも林ガメ自体が弱いからね、期待もしてない。いい傷薬でとりあえずルクシオの体力を全開だ。あ、全開じゃないのか。これだと次またダメージ食らったら。行くよ、怪しい光。やっぱ持ってますね、ジムリーダー。それは理解した。いや、いい、ちょうどいい。シャドーボールやられたら一撃で倒されてた可能性もあるんだよね。これだと時間も稼げる。だからそれで、その間に、もうとりあえず体力全開にしておかないとね、次のシャドーボールで一撃撃破ですから、ルクシオの体力を全開に。で、ちょっとでもダメージ与えれるのであれば、与えてね、液体が。どうだ？お前も一撃、まあ急所に当たってる当たってないの違いはあるのかもしれないが、一撃は悲しいぞ。次から次へとやられていく。あかん、これ最高ルクシオ。もう一回噛みつけ。攻撃力下げても意味ないからね。相手は特攻技、特殊攻撃ばっか仕掛けてきてるんで。あー、もう連発だな。急所に当たってルクシオも一撃ってなったら詰むわ、終わるわ。あー、よかった、さっきよりも効いてないね。で、いや、どうだろうね、これ、ポケモンの体力回復してくるんじゃないかな。いや、そもそも見送りやがった、こいつ。なんでお盆の実とか食ってんだよ、贅沢な野郎だぜ。次、俺、怪しい光来ると予想するわ。あ、だから、ここで、あえて変えずに、いい傷薬で回復。多分、流れ的には来てもおかしくないと思うけど。はい、全開で。よし、いいよ。で、どうだ？マジカルリーフ、ここで草技切り替えてきたぞ。これだと全然食らわない。え、食らうんかい。
でまたシャドーボールやられたら終わるしね。ただ技の PP あれ5とかじゃなかったかな、そんな使えないはずだよ。ということを考えれば次ないんじゃね。もう5回以上してるでしょ。噛みつくで。あったわ。これはやばいっすよ。これやっぱレベル的に物足りなさすぎますね。トゲピー行くわ。今困ってるんで君に決めた。もうトゲピーやられたら終わり。ここでね、悪タイプ最強技とか出してくれたら助かる。いや、例えばこれね、指を振るじゃなくてもあくびで眠らすという作戦もあるぞ。最強光線耐えろよトゲピー。レベルは20、そこそこ高い。耐えたね、いいぞ。あくびをした。これで眠りを誘ったので、いいよ、眠気を誘って寝るとは思うんですけど、その前にまずやられるかな、トゲピーが。あーダメだね。もう寝てる間に次のねポケモンでやっていくしかない。まあ、次々ダウンしていくやん。このムーバージさえ乗り切ればいいと思うんだけどね。寝たね。オッケー、もうすぐ眠りから覚めんなよお前。こっちの混乱は全く解けないんだから、同じくこの状態以上もすぐ解けんじゃねえぞ。ありがちなんだよ、敵の時だけすぐ状態以上が解ける的なね、あの腹立つ展開が。翼で撃つね。よし、グーグー眠れ。まあレベル的には大差ないですからね。相性の良さ悪さはないですけども、それなりに与えれるんじゃない。ほらね、それなりに。これ急所にさえ当たってくれたらそのまま撃破できるか。はい、出た。いい傷薬予想済み。使ってくるなって感じはしてた。翼で撃つ。冷ますなよ目を。まだ冷ましてないからね。よし、グーグー眠れ、グーグー眠れ。いける。トゲピーがこの状況を作ってくれた。だからトゲピーのためにも勝つ。負けられねえんだよ。もう一回。うわー、ここで解放でシャドーボール。怪しい光、次混乱来たよ。鬱陶しい。もう頼むよお前、ここでトゲピーの分を台無しするなよ。次の翼で撃つ、当てれば倒せる可能性だってあるんだよ。頼む。ムクバード分かるよな。よーし、いいよ。オッケーオッケー、倒せる倒せる。うわ、もうそんなちょっと残るんか。今どっちにしろ次で終わりだ。採血する。頼むよ頼むよ。混乱解けろ解けろ。まだ一匹残ってるからね、これで終わりじゃねえんだよ。いやいや、わかるよねわかるよねわかるよね、ほんとわかるよ。いや、わけもわからず自分に攻撃する状態のお前がわけわからん一番ね。俺からしたらお前が一番わけわからんポケモンですわ。もうふざけんなよ、頼むよお前。ムクバードやられたらさすがにきついわ。次の戦いに残しておきたいんで、レベル的に。とりあえず体力全開ね。次あたり混乱解けてもおかしくないんだけどね。てか解けろ、自力で解けよ。いや、トゲピーの大、ね、頑張りを台無しにしないで。最強光線耐えれる耐えれる。急所当たるんだ、頼む。当たったら終わる、当たったら終わるから耐えろよ。よし、耐えた。いや、わけも分からず自分に攻撃したら終わるよ。うおー、しない、スムクマード、よくやってくれた。さあ、これでムーマージは撃破で残る一体。いや、わかんない、もしかしたら次出てくるのが本編かもしれないよ。ゲンガーとかまさに来るかもしれないからね、話の流れ的には。不思議ではない、普通のトレーナーがゴースゴーストを使ってたんだから。何、ゴーストか。あ、よかった、ゲンガーじゃなくて。それでもちょっと レベルだったりもわかんないし、まだまだ油断はできないことには変わりはないが、とりあえず深まる、混乱を解くためと、あと体力回復するためで、ムクバードを変えて君に決めた。いやいや、強いですよ、ドラゴンタイプですからね。舐めてもらっちゃ困るぜ。レベルは24、やはり先ほどのムーマージがエースでしたね。出す順番これで良かったのか、逆に先のだから苦戦したのか、ちょっとどっちかは分からんが、まあまあまあ、とにかく勝つ。ムクバードの体力全開とまではいかないが、まあそれなりにね。はい、怪しい光、このコンボですね。まあいいよ、その流れで勝つのはこっちだ。うちのこのドラゴンタイプの深まれを舐めてもらっちゃって困るぜ。これを取るためにちょっと前回いろいろと時間をかけたんだからね。竜の怒りで。ドラゴンタイプはどんなポケモンにも効くはずなんだけど、イエー、催眠術、いい技持ってるね。怪しい光に催眠術、グーグー眠ってる、幸せそうな顔してるわ。いや、目開けとるけどね、思いっきし。魚かお前は、目開けて寝るんか。初めて聞いたわ、魚ポケモンだったんだね。まあ確かなんかサメの要素が入ってるんだよね、深まるは。だからまあ別に間違いではないかなと。うわ、シャドウクロウで一撃。うわ、もうこれムクバードとさ、ゴーストの戦いだよ。ほんでこれで催眠術とかされたら詰むよね。またこういう技ってなぜか当たりやすいところがあるの。もうすぐ倒すしかないよ、怪しい光される前に、催眠術される前にね。
翼で撃つ。うわ、相手の方が早いんかい。もうデザイン忍術が当たる。もうほんとこれがもうポケモンの厄介なとこだよね。なんでこんな状態異常技が当たりやすいんだよ。もっと命中率下げてくれないと困るぜお前。戦いにならんだろう。眠気覚ましは一応持ってんのは持ってるけど、また催眠術されてね、同じことの繰り返しですから、結局は意味がないっていう。で、次怪しい光か、それともシャドウクロ。おかしくない？状態異常してる流れで状態異常技してくるって意味わかんないよね。なんなのこれ。本当にいじめですよね。は？当てろよ。はい、もう、はいはいはい。だからその状態が一番わけわからん。全然ついていけねえわ、こんなの。はい。いや、もう混乱してるじゃなくて、して、攻撃してくれよ。オーケー、ようやくだぜ。ああ、よかった、半分以上削れる。だから次当てたら勝てるわ。頑張りましょうじゃねえ。もう一等星出てくんな。お前のことが大嫌いだわ、俺は。次の催眠術当たる前に倒す。いや、もう溶けろよ、いい加減。何回混乱してんねん。はい、もうこれで勝った。よかった。もうドゲピーの頑張りあってじゃないっすか。マジで本当にヒヤッとしたぜ。ジム戦で敗北することはなかったですね。今まで敗北してきてないので、ここで敗北するわけにはいかん。俺はイシツルテに負けた男ではあるけど、ジムリーダーに負けた男ではないですからね。いや、一番鬱陶しい戦い方してくるわ。やっぱゴーストタイプの使い手ってなんでこうもいやらしいんだろうね。私びっくりです。あなたもあなたのポケモンもとても強い。お前の方が強いわ。まぐれで勝ってたんだよ今回は。よ、その強さを称え、このジムバッジ渡します。メリッサからレリックバッジゲットだぜ。3つ目ね。苦戦しながら取ったわ。チミ泥じゃないかな多分ね。これね、血めっちゃついてると思う。このバッジを持ってると秘伝の霧払い、なんだそれ。持ってないけどね。あとこの技マシンもあなたなら使いこなせる。私そう思う。65、何ソロマズマシン65の中はシャドウクロー。めっちゃ使ってきたよね。めっちゃ強いやつだ。急所に当たりやすい。だからあんなにうちのポケモンはやられたのね。ずるいぞ。なんでそんな技持ってんだよ。なんで回るんだよ。ジムバッジが3つ。でも神王にはまだまだ強いトレーナーがたくさんいること忘れないで。一つ一つ強くなっていくといいよ。いや、お前が多分一番強いと最終的に思うでしょうね。俺はね、間違いない。お前なんなら四天王のチャンピオンより強いかもしれないよ。そういうレベルっすわ。はぁ、苦戦しながらもなんとかクリア。ジュンはこのジムクリアできてんの？あいつのことは知らんけども、あいつ無理じゃね。ああいう何にも考えず脳筋タイプだとね、絶対詰むと思うけどね。まあ、でも物語上おそらくいけてるんでしょうね。とりあえずまずは傷だらけのポケモンたちを癒しましょうよ。本当に苦戦した。トゲピー育ててよかったし、あー本当ね、シロナからもらえたことにも感謝ですよ。これいなかったら本当まともに勝ててないですからね。今多分その辺の野生のトレーナーポケモン倒してレベル稼ぎしてる時間でしたよ。ただ今回そうなることはなかったのでね。よし、とりあえずジムをクリアしたというわけなので、今回の動画はこれにて終わりにしたいと思います。苦戦苦戦大苦戦でございました。まあこの先ね、まだまだジム戦っていうのはたくさんありますから、これ以上の苦戦があるのか、先ほども言った通り俺はこれが一番のピークだと思うんですけどね。どうなるのかは次回の旅の続き、またお楽しみにね。ここまでご視聴いただきありがとうございました。グググググバイ、また会おう。